ました。でもともと栗原に古くから伝わっている南部神楽の団体、中野神楽、城野神楽、あと栗原神楽って、この3団体の、まあ、南部神楽で言えば、和ゲスタズって、まあ今、一番上でも43歳くらいなんですけど、それでもその若い連中が常にこう集まって神楽話、下げ飲みながらやってたんです。で、まあ面白半分でちょっと一緒に何か組んでやってみっぺっちゃということで、それが始まりです。で、まあいろいろ考えると、今本当に南部神楽っていうのが衰退している、どんどん減っている一方でございます。後継者がおりません。で、まあ先生方も随分高齢な方が多くて、本当ましてや今コロナという状況でどんどん減っております。で、私たちは本当神楽すぎです。で、なんとかこれからもずっとこの南部神楽を残したい、で伝えていきたいという気持ちを込めまして、あと、まあ、この南部神楽を機に栗原氏のアピールとかなればいいなという気持ちで活動しております。で、今年からは地元市川様の川北神楽からも仲間が入りまして、現在その栗原の団体4団体、まあそっちでも活動はしております。それとはまた別にこの親友学でいろんな人に分かりやすく魅力のある神楽をこれからも伝えていきたいと思っております。で、今日のあらすじ演目なんですけども、五大寮と申します。多分チラシっていうかあらすじ渡しておるので、それを見ていただければわかると思いますが、30分くらい本来はかかる演目です。30分とかかかる演目ですが、今日は本当短縮しまして、まあ見せ場というところですね。10分15分くらいですけれども、この風の沢ギャラリーオープンに花を添えられるように演舞いたしたいと思いますので、どうかよろしくお願いいたします。
Thank you.
Yeah.